どうしたんじゃ、眠そうじゃな。最近お父さんのいびきがうるさすぎて寝れないんだよ。それは災難じゃな。なんでいびきをかくのかな。気道という喉の奥の部分が狭くなることで発生するんじゃ。なぜ気道が狭くなるの？いろいろ原因はあるが、多いのが肥満、飲酒、喫煙、鼻づまりなどじゃ。お父さんはすべて網羅してるよ。それ以外にもたくさんの原因があるんじゃ。似たような症状で呼吸が止まったり弱まったりする無呼吸症候群もあるんじゃ。どうすれば改善されるの？病院を受診するのが早いが、まずは健康的な生活と自分に合った枕を探してみるのもいいかもしれんな。ありがとう。お父さんに伝えてみるよ。